日本昔話カニカニで晴れ昔あるところに子供のないじさとばさがいました じさは毎日山へしばかりに行きましたある日昼めしどきになったので沢へ水を飲みに行くと小さいカニがヤザモザヤザモザしていました。 そのカニがとてもかわいかったのでじさはそっとつまんでふちへもってかえりましたそしてながしのしたでかうことにしましたじさはあさをきるとすぐにながしのところにいってカニカニではれちいこそきたに と呼びました。するとカニはヤザモザヤザモザでてきて時差のくれるごはんをよろこんでたべましたそしてながしのしたへヤザモザヤザモザもぐっていきました夕方 しばかりから帰ってくると流しのところに行って「カニカニで晴れじいこそ来たに」と呼びましたするとカニはやざもざやざもざ出てきてじさがとってきたやまぶどうやあけびを食べました 時差がこうして毎日毎日カニにうまいものを食べさせてやったのでカニはどんどん大きくなりましたパサは悔しがって「じさはカニばっかり大事にしてる」にっくいカニめ。いめ いつか食ってやろうと思っていましたある日じさが山へ行った留守にパサは流しのところへ行って「カニカニで晴れちいこそ来たに」と じさのまねをしていいましたかにはじさだと思ってやざもざやざもざ出てきましたパサはそのかにをちょんとつかまえて鍋の中にほうりこみにて食べてしまいました こうして甲羅は竹やぶへ投げハサミは木の股に挟んで知らん顔していました夕方時差は山から帰ってくると流しのところへ行きカニカニで晴れ ちークそキたに。と呼びましたが、カニは出てきません。何度呼んでも出てこないので、バサバサ、カニはどうしたんだと聞くとバサは、おら知らねえ。じいさんのこと迎えに行ったんだろう。と言いました。 じ差が外へ行くとカラスが柿の木に止まっていて甲羅は竹やぶハサミは木の股実はバサの腹の中ガーフンコロリンと言って泣きましたじ差が のの大事なカニを食ったのかと聞くとバサは「じいさんカニばっかり大事にするからおらにいて食ってしまった」と言って謝りましたじいさんが裏の竹やぶへ行ってみるとカニの甲羅がありました。 そしてハサミが挟んでありましたこれは大元だい」とじさは泣きましたそして甲羅とハサミを竹やぶに埋めてありました は家へ帰ると「俺らの大事なカニを百0も食ったな!」とバサを叱りつけましたバサは「許してくれ許してくれ」と身を縮めてるうちにだんだん小さくなってとうとう騒がにになってしまいました だからサワがにはいつまでも小さいんだそうです。続き総楼おしまい。